アイテム番号 SCP-597JP。オブジェクトクラスケテル。特別収容プロトコルその特性上、SCP-597JP の収容は困難です。全国に存在する特別監視システムを用い、SCP-597JP の出現地点には即座にフィールドエージェントを向かわせ、SCP-597JP の無力化、並びに目撃者への記憶処理、カバーストーリー、大道芸人の頒布を行ってください。これらの行動時には参加する職員は対象となった物品を移動させることで SCP-597JP の無力化を最優先し、セキュリティクリアランス3以上の職員3名以上の許可が出ない限り接触は禁止されていることに留意してください。説明 SCP-597JP は日本国内を中心として不定期に出現する人型実態であり、アジア系女性と思われる容貌をとっています。また、出現時は笑顔を浮かべていることが多いと報告されます。SCP-597JP は、現在時点で日本語、英語、フランス語、ロシア語、スペイン語、中国語を用いた会話が可能であることが確認されていますが、各言語を母語とする人間からは、どの言語においても片言だと証言されます。SCP-597JP の異常性は、SCP-597JP が何らかの物品に接触することで発生します。SCP-597JP が何らかの物品に接触した場合、SCP-597JP の内部にめり込むようにして取り込まれます。SCP-597JP は異常な伸縮性を有しており、取り込める大きさの限界は不明です。一物品を取り込んだ場合、SCP-597JP 内部から物品を取り出す試みは現時点で全て失敗に終わっています。選ばれる物品の基準は不明です。SCP-597JP が物品を取り込んでから5分後、物品は吐き出されるように SCP-597JP から排出され、それと同時に SCP-597JP は数滴、黒色の液体をその場に残し消失します。この液体は分析の結果、筆記用のインクであることが判明しました。排出された物品には何らかの異常性が確認され、多くはオブジェクト、あるいはアノーマラスアイテムとして指定されます。この異常性は、対象となった物品を取り入れる行為に対し何らかの障壁が存在した場合、その障壁ごと取り込んだ上で対象となった物品のみに影響を及ぼします。また、排出された物品には必ず原稿用紙が付着しており、物品に関わる物語が記載されています。これらの内容は多くの場合、該当物品が異常性を入手するに至った経緯、あるいはその異常性にまつわる種々の事件が題材とされています。財団の調査の結果、過去にそれらの記述に類似する事件が発生していることが確認されています。これらの事案から、SCP-597JP は過去改変によって、物品へ物語に沿った異常性を付与する性質があるのではないかと推測されています。以下は、SCP-597JP によって取り込まれた物品と異常性質、それに付属していた物語及び関連する過去の事象の一覧です。物品記録 597JP 括弧抜粋括弧閉じ。取り込まれた物品、異常性質、付属していた物語、過去の事象、中期。政治の壺。内部に侵入した人物を、県の湖中心部分に転移させる。壺をめぐる湖の友人と、それに翻弄される少年の伝記作品。物品は本来、湖周辺の神社に奉納されていたものであり、起源は不明。1900年に近隣の少年が、湖で水死体となって発見された。現在アノーマラスアイテムとして保管中、該当する事件の記録は繊細で消失している。玩具のパラボラアンテナ。映画館において、付属の機械を作動させることで劇中の登場人物が観客の個人情報を会話の中に紛れ込ませる。映画の中に潜り込んだ主人公と映画内のキャラクターとで繰り広げられるコメディ作品。パラボラアンテナは、友情の証として主人公の機関時に持たされている。該当物品は、県の映画館内で発見された。所持していた、死は子供の頃の大切な思い出だと証言。死に記憶処理を施した上でアノーマラスアイテムとして保管中。13幹部に存在する送電灯。半径5メートル以内に侵入した人物へ精神影響を与え、高所から飛びぶりたいという衝動を起こさせる。いじめを受けた少女が鉄塔に立つき、いじめた相手を呪い殺していくホラー作品。
該当物品で過去に飛びぶり事件が発生して以降、異常性が発生したとみられる。現在、オブジェクト指定を検討中。異常性の発生原因と推測される、死について追跡調査が行われているが、該当する人物の戸籍は発見できたものの、親族の現在状況はまだ判明していない。SCP、JP。編集済み、編集済み、編集済み、取り込まれた後、回収、分類された。過去に起こった事象から特別収容プロトコルの完全な遂行が求められ、収容違反時には GH、クラス、デッドグリーンハウス、シナリオ発生が危惧される。異常性が発生した地域は除染が収容しており、現在痕跡は残っていない。研究員。触れた物品の温度をプラスマイナス5度以内で変化させることが可能。病床にある父親と、研究員の日々を綴った私小説。異常性は、研究員の父が死の間際に秘宝を伝授することで手に入れたとされる。財団に雇用される際のインタビューにおいて同様の証言が確認でき、当時行われた事前調査において親族、友人からも同様の証言が出ている。研究員は SCP-597-JP の異常性を調査するため、自ら実験に志願。博士以下5名の上級研究員の許可を得て行われた。結果として、研究員は先の経歴を肯定。研究員が所持していた父親の形見は紛失しており、伝授された秘宝、研究員は使用できないことが判明している。SCP-597-JP は、人体にとって致命傷となる傷を受ける、あるいは対象となる物品から半径100メートル外に出ると、蒸気と同様に消滅します。以下は、SCP-597-JP の出現時、フィールドエージェントによって行われたインタビューの音声記録です。インタビュー時、SCP-597-JP は素直にインタビューに応じ、適正行動及び対象となる物品を包み込む行動は見られませんでした。インタビュー記録 597JP、3、日付2000年、月、日。対象 SCP-597JP。インタビュアーエージェント足利。すいません、そこのあなた。はい、あなたは？警察の野々です。お話よろしいでしょうか？大丈夫、です。私、書くことできますが、話すことまだ勉強中です。大丈夫です？構いません。あなたは何をしようとしているのですか？はい、私、お話書くです。お話？作家、ということですか？はい、作家、それです。私、作家です。しかし、あなたの行為はとても作家のそれとは異なっていると思われますが。はい、私、お話作るです。ものにお話書くです。お話、本当になって、お話なかったものにお話できるです。それは、何らかの改変を行っているということでいいのでしょうか？改変？私よくわからないですが。日本のことわざにあります。事実は小説より決まり。ああ。SCP-597-JP による高い笑い声。私、事実は小説より決まり、するです。そうする、大事です。楽しい、嬉しいです。インタビュー後、SCP-597-JP は機密隠匿のため、一般的な収容措置により蒸気の方法で消失した。ほい12000年、月、日、SCP-597-JP によって取り込まれた、死が攻撃を受けました。SCP-597-JP は攻撃においては特殊な方法を用いず、首を絞める、殴るなどの方法を取りました。SCP-597-JP によって加害行動が取られたのはこの事案が初めてです。以下は、死に対するインタビューの音声記録です。インタビュー記録 597JP、9、日付2000年、月、日。対象、死。インタビュアーエージェント足利。では、すいませんがもう一度襲われた時の話をしてもらえますか？はい、警察の方も大変ですね。あれが何かはまだよくわからないんですけど、気がついたら背後に立っていて、次の瞬間には真っ暗な場所にいました。なるほど、
その場所はどういった場所でしょうか？どういった？表現ができません。何かドロッとしたものに包まれたような感覚があったのは覚えてるんですけど。そうですか。では、そこから出たのきは？あとは前に言った通りです。気がついたら吐き出されるように飛び出して、振り向いたらあれがいて、なぜか首を絞められて、殴られて。他に何か気づいたことはありませんか？些細なことで構いませんので。気づいたこと、そうですね。あれの言ったことなら覚えています。何と言っていましたか？あなた、お話持ってる。みんな、持ってない。私、持ってない。って、何かを訴えるみたいに。なるほど、ありがとうございます。財団による追跡調査の結果、死は書籍に触れるだけで、内容を一字一句理解する異常性を所持していることが判明しました。この異常性は SCP-597-JP によって取り込まれる前後で変化していません。また、その異常性は、彼の勤務する図書館内の古書に関連する一連の事象後、現在 POI として指定されている、編集済み、によって与えられたものであることが判明しました。死の経歴に由来する記録、物品は一切の紛失が確認されず、編集済み、も、死の主張する事案に関与をほのめかす証言を行っていることが判明しています。ホイニー以下のインタビュー記録は、SCP-597-JP によって取り込まれた、死に対し、その異常性及び過去の経歴を調査した上で再度行われたものです。死は目視した人物の犯罪歴を正確に把握するという異常性を持っており、その異常性は少年時の経験に由来するものであることが判明しています。インタビュー記録 597JP12 日付2000年月日。対象、死。インタビュアーエージェントはシカが。では、すいませんがもう一度あなたの持つ能力について説明していただけますか？何回もご苦労だね。まあ、信じてくれる人間が一人でもいてくれるからいいんだけどさ。俺はまあ、人がやった犯罪ってのがわかる。見たところ、刑事さんも随分やんちゃしたんじゃない？その能力に制限は？一応正式に、下されたっていうのか？そういうのしかわからないみたいだな。そうですか。では、その能力を得るに至った経緯を。何度も言ってるけど、俺が小学生の頃だよ。まあ、仲間と神社に忍び込んで賽銭泥棒。それをしたわけだ。って、さすがに時効だよな。私も管轄ではありませんからどうとも。そして？そこでまあ、バチっていうのかね。それが当たったわけだ。もう何日も高熱で寝込みんで、そうしたら夢の中に神様が出てきて怒った。で、俺は慌てて謝って、神様の言う通り、神社にいろいろお供え物して。そしてまあ、一生忘れんようにってこの力をくれた。何か証拠は存在しますか？おう。友達に聞いてくれれば、同じ神様の夢を見たってやつがいる。で、物的証拠は神社に俺の奉納しただるまだな。それに神様からもらった櫛も、この前行った場所に置いてただろ。それなんですが、当時の証言、医療記録は確認できました。しかし、3の言うだるまや櫛は確認できませんでした。え？なんだそりゃ。まるで俺が嘘ついてるみたいじゃねえか。本当に調べたの？私たちとしても再現は尽くしましたが、もちろん、3の言葉を疑っているわけではありません。ただでさえ安っぽい漫画とか、素人の考える小説みたいな話なんだからさ。でも、まあ、
何の理由もなしにこんな力持ちってたら気持ち悪いよなぁ。記録はあるんだろ？じゃ、俺はそれでいいかな。で、もう話はこれでいいの？駐機インタビュー終了時まで、氏は、自らの記憶と事実の齟齬を頻繁に主張していた。ホイさん2000年、月、日、SCP-597-JP が出現した際、SCP-597-JP が目標とした、氏を事前に確保することに成功しました。確保された、氏は財団の調査の結果、異常性を持つオブジェクトであることが判明しました。確保以前に目立った現象を発生させていなかったことから財団はその異常性を認知していませんでした。また、確保された、氏は生まれつき異常性を所持し、過去に異常性が絡む事件を起こしたことはないと証言しました。その証言は種々の記録の面から信憑性が高いものと思われます。この事案を考慮した上で、SCP-597-JP の異常性について議論が行われています。ホイ42000年月日 SCP-597-JP が出現、約5秒間言葉を発した後、物品を取り込まず消失しました。SCP-597-JP が発した言葉は下記の通りです。小説は事実よりきなり。みんな、お話なく生まれた化け物で寂しくないですか？この事案のみ、消失された際に確認された液体の量は通常時の約10倍ほどであり、また、人間の体液が含まれているため、筆記には適さないことが確認されています。